ゆうとび、本日の動画はこちらございます。買ってみて初めて気づいたカメラのいいところ、悪いところということで、早速話しましょう。はい、ということで本日はカメラをね、実際に買ってみないとわからなかったこのカメラそれぞれのいいところ、悪いところをめっちゃ細かいところをお伝えしていこうと思います。前回の動画でも説明した通り、ニコン D750 で、今動画撮っている 6D Mark II で、 EOS R で、ソニー α7III、 この4機種の違いについて話していきます。でもちろんいい部分も話すんですけど、ちょっと悪かった部分も割とちょっと多めに話してしまうかもしれないんで、その辺でお気を悪くしてしまう方ももしかしたらいるかもしれないんですけど、そこはちょっとご了承ください。そしたらまずニコン D750 からいきましょうか。前の動画と同じ流れでいきましょう。ニコン D750、 これね、まあいいカメラなんですよ。めちゃくちゃ使いやすい。でまずはいい点から話しますね。いい点、まず一つ目がカメラのオンオフが右手の人差し指のとこについてるんですよ。これね、実はいいところです。基本カメラって右手で持ってるじゃないですか、こうやって。でとっさになんか撮りたいなって時にパチッとね、すぐオンにできるんですよ。オフにしたい時も人差し指にパチッてしオンにして、オフにして、オンにして、オフにしてっていうね、ことができます。ほんでこのね D750、 基本右手だけで操作が済んでしまいます。でそれね、どういうことかと申しますと、右手側のここにね2つボタンがついてて、このボタン何に使えるかと言いますとですね、今のボタンにいろいろカスタマイズできるんですが、僕はまず再生画面が出るようにカスタマイズしてました。でさっきのボタンの下を押すと自分が選んだマイメニューが出る設定にしてました。この裏側にボタンがあって右手でいろいろ押せるのはね、ほんまに便利やなと思いました。まあそんなもんかな。とりあえずニコンの話はこんなもんで置いときます。で次ね、これ今動画撮ってる 6D Mark II を話しながらまたどんどん比較していきますね。ということで次。はい、ということで次なんですけど、次はこの 6D Mark II の細かいところをお話ししていきます。この 6D Mark II もめっちゃ考えられてて使いやすいんですよ。ただまず悪い点は、オンオフボタンが左側についてます。左側。なので、さっきのニコン D750 の場合は、右手で電源オンオフ、パチパチとできたんですけど、スピーディーにできたんですけど、6D の場合は、こう歩いてて、パッて撮りたい時に、わざわざこう左手を出さないと、オンにできません。これなんで左にあるんすかね。ほんでキャノンはもうそもそも右側に再生ボタンとかね、ゴミ箱ボタンとかこうついてるんですけど、メニューボタンがね左上にあるんですよ。なのでこのメニューを開きたい時もわざわざ左手を使わないと開くことができません。なんかこの辺に設定できるんかな。もしかしたらこっち側にねカスタマイズでメニューボタンできるかもしれへんけど、僕はちょっといろいろ調べたけどあんまりわかりませんでした。もし知ってる方いたらもうすぐぜひともコメントで教えてください。なので、まあ、6D Mark II のちょっと気になる点は、左手でオンオフしないとダメ、左手でメニューを押さないとダメっていうところが、こう使ってみて初めて気づいた部分でございました。で、あとはこのキャノンのカメラ、ニコンずっと使ってて、キャノン初めて使った時にすぐ感じたのが、SD カード開ける時とか、バッテリー入れる時とかのなんか、このカチカチ感がね、僕は結構好きです。ここも意外とこう毎日使ってたら感じるちょっと嬉しい部分感っていうのは正直毎日、ほぼほんまに毎日感じてます、これは。でね、ちょっともう一個めちゃめちゃ重要なことがあるんですよ。めっちゃ重要な使いやすい、使いにくい話があるんで、それはちょっとこの今動画撮ってる EOS R と 6D と比較して話していこうと思います。ということで、次！はい、ということで次なんですけど、次はですね、この 6D Mark II と EOS R の比較をさせていただきます。これがね、またちょっとほんま使ってみて、なんでそこそうなってんのっていうところが正直あるんですよ。それを皆さんにお伝えしておきたいなと思いまして、ここがメインパートと言っても過言ではないんじゃないでしょうか。ということでね、6D と比べた時の EOS R のね、めっちゃ残念な部分をもう正直にお話ししてしまおうと思います。それがですね、この、まあ、バリアングルあるじゃないですか、バリアングル。このバリアングルね、回そうと思ってもね、このまま回せないんですよ。今は L 字プレートついてるからそのまま回せないっていうのはもちろんあるんですけど、この L 字
プレートを外した状態でも実はね回せません。これなんで回せないかというと、これ今見てもらうとマイク端子が刺さってるんですね、ここに。でこのマイクを刺した状態やったら回せないんですよ。でこれね 6D マーク2やったらどうなってるかと申しますと、見せますね。それも 6D マーク2やったらマイク端子刺すとこがねこうちょっと上側にあるんですよ。なのでここにマイク刺した時にバリアングルを回そうと思ったら普通にね回るんですよ。バリアングルで回すことをね事前にちゃんと考えられて、マイク刺すところをちょっと上の方にねやってくれてるんですよ。わかるかな、ここがねぶつからないんですよ。ここが 6D やったらこうやって上の方にマイク端子がついてるところが、 EOS R やったらちょっとこの下にしか刺せないんですね。下の方にしか刺せません。なのでもちろん回そうと思った時にここがぶつかるんですよ。ここがね回りません回りません。でなんでマイク端子下にしたんやろ。ほんまにもう一番大きい部分として 6D と EOS R の差はこのマイク端子の場所です。ということで次、はい、ところで次なんですけど、最後はこれですね。α7 III のいいところ、悪いところ、めっちゃ細かいところを話していこうと思います。総評として、もちろんこれももう非常にめちゃくちゃいいカメラ。使いやすいし、持っててもしっくりくるし、めっちゃいいカメラっていうのは大前提としてちょっと言わせてもらいます。まずいい部分はニコンと同じようにスイッチのオンオフが右手の人差し指についてます。これは結構重要。撮影しててね、ワンテンポ遅れたりすることはほぼないですね。で、あとこの露出補正のダイヤルがついてるんですよ、もうそもそも。僕この露出補正のためだけのダイヤルがついてるカメラ使うのって人生で初めてなんですけど、これ別についててもあんま意味ないんかなと思いきや結構便利ですね、これついてたら。これはこれついてたら露出をね、パチパチっと即座に変えることできるんで、普通に便利やなと思いました。これも買ってみて地味に初めて気づいたの。ほんであとこのなんや、コントローラーみたいなやつあるじゃないですか。これも普通に便利。初めてこれついてるカメラ使ったけど、まあ普通に便利やなっていうのはほんま感じた。オートフォーカスの四角いやつをね、これでパチパチと移動できるんで結構便利やなっていうのは感じましたと。ほんで、ね、ちょっとこっからまだね、悪いところを言ってしまうんですけど、ソニー α7 III の SD カード入れるときとバッテリー入れるときの動作が他のカメラと比べて一番やりにくいって思ってしまっております、今のところ。で、何がどうやねんっていうことなんですが、まず SD カードを開けたいときに、ここにね、なんかこういうのがついてるんですよ。ここについてるなんかスライドみたいなやつの下に下ろしたら開きます。例えば 6D マーク2やったら、こうやったら開きます。めっちゃ小さいのをこうやらんと開かないんで、ちょっとだけね毎回開きにくいですね。ほいでほいで、プラスこの SD カードを入れる向きがこう向きなんですよ。こう向き。他のメーカーのカメラやったら SD カードの表側が自分側を向いてるんですね。 α7 III の場合はこう SD カードの向きが反対やし、一番スロットが上じゃなくて下なんで、ちょっとなんか毎回なんとなく入れにくいっていう気持ちになってしまっているゆとび。ほんでね、あとバッテリー入れるとき、バッテリー入れるとこなんですけど、まあ、開けるときはまあこうやって開けますよね。ただ閉めるときにこうそのまま閉まらないんですよ。一回こう閉じて自分でここをパチンって戻さないと閉まりません。他のカメラやったら開けるときは同じようにこうやって開けます。閉めるときはこの蓋を閉めたらカチッて止まってくれるんですよ。開けるときは一緒やけど閉めるときはパチンって止まります。これが α7 III の場合は開けるときは一緒やけど閉めるときはこのままじゃ閉まらんくて自分で一回カチッて止めないとダメと。ほんであと一個、これみんな思ってないんかな、 α7 使っている人あるあるやと正直思うんやけどな、バッテリーめっちゃ飛び出しません？コマ開けるじゃないですか。ほんでここをね、この青い部分を外せば出てくるんですけど、この出てくる勢い良すぎませんか？普段ってこう別に上向けて開けるというよりか、ちょっとまあ下向けて開ける時もあると思うんですよ。その時にこれを外した瞬間ね、バッテリーがめっちゃすごい勢いでぶっ飛ぶんですよ、これ。結構みんな思っててあるあると思うんやけどな。このバッテリーがぶっ飛ぶ問題がね、ちょっといつもびっくりしてしまいます。今まですでに2回もバッテリー落としてしまってます、これ。はい、ということでソニー α7 III に関してはこの SD カードとバッテリー入れるとこだけがなんか毎回おーってなります。はい、飛んでいきます、このバッテリーが。こんな感じかな。ということでもう
見せるところ多分ないと思うので終わりまーす。はい、では本日は僕が今持ってるカメラの買ってみて初めて気づくところ、使ってみて初めて気づいた部分を細かいところをお伝えしてみたんですけども、どうなの、皆さんもね、こう見て、うわ、それあるあるやなって思ってくださった方いたらコメントでぜひぜひ言ってみてください。ということで、もう喋ることないので終わろうと思います。さよなら、バイバーイ。